そう。めっちゃ切れてるし、いや枝張りがめっちゃ切れてる。いや根がかりして切れてる。いや一回あったんですよね。ちょいちょいでも泳いでますよ。あれ3本。あ、ほんまや。すごい。タイヤ。タイヤン。白です。白って何や。マジで。なんやろ。あれ網がない。サバや。あ、またや。届かん。はい、うわ、それやばい。終わった。サビキ。